ちゃん。どうも、ラーメンつけ麺僕イケメン狩野英孝です。憧れのラジオやらせてもらってます。 OD コネクト月曜日の深夜2時からいいね。あれむーちゃんいいね。散歩だね。いいな。いいな。さすが後ろに来た。うわ、むっちゃびっくりした。毎日仕事行っとるじゃん。あ、どうした？くしゃみ？大丈夫？出たよ、くしゃみ一回。止まった？くしゃみ止まった？就職が決まったんかな。